英進フラッシュ、母大島セリーヌ、牝馬関西、渡辺邦彦厩舎入厩予定。ダート短距離オープンで活躍するながらオリオン、南関東の重賞を制しているデイジーギャルの妹、コンスタントに活躍馬を送るファミリーです。父はダービーと天皇賞秋を制した英進フラッシュということで、スピードにスタミナと底力をプラスする配合になりました。本馬はコンパクトな体型でスピードタイプの印象、また故障が少ない血統ということで、何より心強い点と言えるのではないでしょうか。堅実に勝ち上がり、タフに走ってくれるでしょう。